こんにちは、まるみです。今日は冬キャンプにあると便利な商品を紹介したいと思います。今日紹介するのはテントと衣類と寝る時のあったかグッズと寝る時の装備とポータブル電源とストーブを紹介していきます。じゃあまずテントを紹介します。今日もうすでに1泊2日した2日目の朝なんですけど、今回使ったテントがこれ TC 素材のテントで、こんな感じでキャンプをしました。で TC 素材だと何がいいかっていうと、まず生地がね厚みがあるんですよ。なので、ペラペラのテントよりはちょっとだけあったかい気がします。あとはねスカートがついてるので、やっぱ下がねしっかり隠れてる分隙間風が入りづらいです。冬のキャンプはやっぱり結露しやすくて、もちろんねテントの中も結構結露します。叩くとねちょっと水滴が降ってきます。シングルウォールのテントってどうしてもこういうね結露がしやすいので、気になる人は中に別の小さいテント張ったりとか、今回使ってないけどこのテントの場合は中にインナーテントを張れるので、インナーテント張ったりすると結露がしづらくなります。やっぱりね結露があるとかなり不快なんですよね。朝寝袋がちょっと壁に当たって濡れたりとか、ちょっと片付けする時もねしっかり干したりしなきゃいけないので、なので一番個人的に最強なのは TC 素材でインナーテントが別にあったりとか、ミニテント入れてカンガルー化するのが冬はおすすめです。ちなみにねこういう結露したテント拭く用のタオルが1個あると本当に便利というか、ないとめちゃくちゃ不便です。夏はね環境によってはあんま結露しなかったりするけど、冬は結露がすごいので、濡れてるとこ拭いて持ち帰るとき車がベタベタになりづらいです。次が衣類。これは肌着って言えばいいのかな、インナー、洋服の下に着るやつの上下なんですけど、日だまりのなんとかってやつでめちゃくちゃあったかいんですよ。冬ってどうしても着込みがちなんですけど、いっぱい着すぎるとなんか体が重くなっちゃって動きづらくなるので、私の場合は上がだいたいダウン着ます。で中に1個ニット着たりして、で寒ければこの中にこれを着ます。でズボンは、今はそんな寒くないんですけど、夜寒かったのでダウンパンツを履きました。でダウンパンツだけでも寒い場合はこのインナーを履きます。靴はねワークマンのブーツ履いてます。でめっちゃ汚れるんですよ、キャンプすると。だいたい地面がね土だったり泥だったりするので、なのでこういう足首までよりはここのくるぶし超えるぐらいのブーツの方が個人的にはおすすめです。あとねあったかい、これすごい私お気に入りで、いつもめっちゃ頻繁に紹介してるんですけど、ダウンソックス。キャンプね外でくつろいでるときブーツの中で履いてもいいし、寝るときテント内入ったときに靴脱いだときに薄手の靴下だとどうしても寒いので、こういうダウンシューズがあるとねめっちゃあったかいです。これ普通のピタッとした靴下よりも蒸れづらいと感じるので、寝るときね寝袋の中もこれ履いてます。ダウンだから片付けるとこんなに小さくなるので、車キャンプとかだったら問題なく持ってけるんですけど、徒歩キャンプとか自転車とかバイクとか軽量化したい人でもねこのサイズだったら持ってきやすいと思います。であとニット帽。これはねだいたい気温がねマイナスになってくるとねあってよかったって思いますね。ニットはかぶると頭皮をね温めてくれるからか、体全体がね冷えづらい気がするし、ちょっと深めにかぶるとここがね耳んとこも温めてくれて末端の寒いっていうのが減るので、ニット帽おすすめです。あとは北海道。北海道いろんな種類あるんですけど、低温やけどに注意しながら、お尻とか腰とか肩甲骨の間とか寒くなる前に貼っとくと体の冷えをね感じにくくなる気がします。こういうカイロは足先に入れるやつとか部位ごとにね分かれて売ってるので、末端冷え性の人はね足先タイプおすすめです。次が寝具。これ昨日ね寝たセットそのままにしてるんですが、イスカのデナリ1100というのを私は使っていて、最低使用温度がマイナス30までなので、これがあればね基本的にどんな寒い環境でも死ぬことはないかなと思ってます。他には、単純にいつも使って寝やすい枕と、これがコールマンのインフレーターマットなんですが、
めちゃくちゃ厚みあるんですよ。10センチとかで、このタイプのマットって R 値っていうマットの底冷えについての数値があるんですけど、そのね R 値がなんかとんでもない数らしいんですよね。正式には出てないらしいんですけど、ちなみにこのセットで昨日寝たけど底冷えは一切なかったです。ちなみに昨日は最低が 3.6 度でした。マイナスいってないからめちゃくちゃ寒いってわけではないけど、それでもね底冷えは多少してくるんですが、このマットなら底冷え知らずっていう感じです。あとはねコットとか引いて地面から高さ出して、この下に荷物とかを置いて冷気を遮断できるようにすると、より底冷えがなくなります。ちなみによくあるこの手のマット、こういうのは R 値はほぼほぼないと思った方がいいです。テントの上にこれを引いて寝袋だと本当に底冷えダイレクトなので、こういうコットで底上げして下に荷物入れて底冷え防いだりできるなら、こういう厚手のマットを用意するのがおすすめです。このセットで寝たんですが、寝る時に今まで着てたこういうダウンとかをほとんど脱いで薄手のニットで寝たからっていうのもあるのかわからないんですけど、私ねかなりの寒がりなんですよ。なのでこの寝袋で、全然寝れるんだけど暑いぐらいのぬくぬくして寝たいなと思ったので、昨日の夜は電気毛布を使いました。電気毛布があればね一気にね暖かさを感じられるので、寒がりの人はあると本当に便利だと思います。昨日は、そんなに寒くならんだろうって舐めてたから準備してなかったんですけど、こういう湯たんぽとかシュラフカバーですね。このシュラフをこの中に入れることで中の温度が外に出ないように、エマージェンシーシートみたいな感じかな。中がこういうねアルミっぽいシルバーになってるので、熱を外に出さないようにしてくれるシートも併用して使うとより寒さがなくなるかと思います。あとはね、昨日はこの薪ストーブでキャンプ中はずっとぬくぬくしてました。さっき紹介したこういうタイプの湯たんぽだと、この薪ストーブの上で温めてお湯を沸かすこともできます。もちろんね蓋は外します。薪ストーブだとものによっては煙突穴あったりとか、ああいう真ん中入れてぬくぬくすることもできるんですけど、一酸化炭素中毒のねリスクとか、テントが焦げるリスクとか、そういうのがあるので、私は多分今後はこういう半外みたいなところに置いて、寝るまでの焚き火と同じ扱いでぬくぬくしようと思いました。あとは石油ストーブとか使うともっと手軽にね使いやすいんですけど、それも一酸化炭素中毒のリスクがあるので、必ずね一酸化炭素チェッカーを使う場合はテントの中に入れて使うといいと思います。ずーっとねチラチラ映ってたこの子を見て、またポタ電かって思った人多分いっぱいいると思います。正解です。今回はエコフローさんの提供でこちらの動画を作っています。でなんでね私がこんなにポータブル電源を毎回紹介するかというと、実際にキャンプもそうだし車中泊でもすごい助けられてるんですよね。ポータブル電源ってじゃあ今どれぐらいの数の人が実際キャンプとか車中泊で使ってるのかっていうのを気になってアンケートをねインスタに取ってみたんですよ。そうすると比率で言うと4対6にもなんないかな、4.5 対 5.5 ぐらいの割合で 4.5 ポータブル電源持ってるんですよね。皆さん 1,2 割の人しか持ってないのかなって思ってたら、アンケート答えてくれた人の半分近くの人が実際にポータブル電源持って使ってるみたいで、意外と世の中に浸透してるんだっていうのをね知って、今までこういうレビュー動画の時って自分はすごいいいものだなって思ってレビューしてたけど、他のみんなからしたらいやポタ電なんてそんな持たんよって思ってるかと思ったら、結構持ってるんだと思ってね、自信持ってレビューできます。なんでこういうポータブル電源があるといいのかというと、もちろんこういうね電気毛布を使ってぬくぬくできたり、あとこれミニヒーターなんですけど、こういうヒーターを使って温まれたりとか、安全に使えるっていうのが一番いいなと思ってて、こういう薪ストーブって私もすごい好きだしロマンなんですけど、やっぱりそういう火事のリスクとか一酸化炭素中毒のリスクとか、キャンプする上でねちょっと背負うんですけど、こういうねポータブル電源1個あることで家と同じようにね安全に家電を使えるのはすごいいいなと思ってます。でここのキャンプ場だとここにね電源あるんですよ。だからいやいやポタ電いらんやろっていう人ももちろんいると思うんですけど、こういう電源ってだいたいね端っこにあるので、じゃあテントに引き込むってなったら5メートル10メートルぐらいのコードを自分でね持ってきてテントまで引かなきゃいけないし、でそのコードはもちろん家庭用じゃなく外で使える防水のねタイプのやつを引かなきゃいけないし、
ここは特に指定とか書いてないんでいいんですけど、キャンプ場によってはこの電源も隣のサイトの電源も何人もの人でね使うから何ワットまでしか使っちゃダメとか、電源をみんなで分け合ってるから大容量のものは使わないでとか、そういうね決まりがあるので、確かにポタ電買わなくても毎回電源付きの大手サイト来ちゃえばね、電気使えるは使えるけど、電源付きってねどうしてもやっぱりフリーサイトとか電源なしに比べるとちょっとだけ割高になります。ポータブル電源なら、物によるんですけど、バカでかいサイズじゃなければ全然ね持てるので、わざわざ遠いところからこうやって電源を引くよりも自分の好きなところにねこうやって持ち運べるので、そういった利点もあります。ちなみにこの1泊2日のキャンプで使ったのはこのエコフローのデルタ2というポータブル電源を使っていて、ざっくりスペックはバッテリー容量が 1024Wh で、本体の重さは 12kg、 定格出力が 1500W まで使えます。で X ブーストというのを使用すれば最大出力が 1900W までワット数を調整しながら使えます。で出力ポート数は全部で15個あって、 USB-A が4つと Type-C が2つで、裏にこの AC が6個で、これ DC かなが2つにシガーソケットが1個、計15個です。バッテリーの種類がリン酸鉄リチウムイオンバッテリーといって、かなりね安全性が高いんですよ。だいたい寿命が約3000回使えるので、毎日使ったとしても10年弱使えます。なんで1個あったら、10年間はだいたい使えるって思ってもらえればいいです。なのに保証が5年あるので、1回購入したら使える期間の半分は保証が効いてるっていう、それはねすごいなと思います。でこれをねフルの充電で持ってきたんですけど、今ね73%まで減ってますね。だから昨日私1人で 27% 使ったことになりますね。何に使ったかというと、まずスマホの充電、あと Apple Watch の充電、あとはカメラのバッテリーの充電、だいたいこの3つに約7時間ぐらい電気毛布を使いましたね。寝てる間これでぬくぬくしてたので、これがだいたいね55から65ワットぐらいを、ついたり消えたりっていう感じでした。であと昨日の夜どうしても薪ストーブ消した後寒いっていう瞬間があって、その時にねこのヒーターで温まりましたね。じゃあちょっと実際に使ってみます。つけてねすぐあったかい風が出るから優秀だなと思って、だいたいこれが330ワット前後ですね。なのでちょっと一瞬寒いなっていう時に、私は車に FF ヒーターとかそういうの積んでないので、こういうのでね一瞬ちょっと温まったりして、温まったらすぐね消しちゃえばいいので。であとはここのキャンプ場シャワーはあるんですけど、そのシャワーのところにドライヤーはなくて、で昨日髪の毛は、ちょっとバッチリと洗わず顔だけ落としてシャワー体だけ浴びて、髪の毛の根元がちょっとね濡れると前髪変なことになるから、前髪だけ乾かすっていうドライヤーの使い方 1200W なんですけど、これ 1500W まで使えたので問題なく使えたんですが、それを多分2分ぐらいかなドライヤー使ったので、1人の割に結構減ったのかなと思います。ただねあと 72% もあるので、例えばキャンプ以外に今後車中泊もして家電調理もしたいよっていう人にはこれぐらいのサイズがとってもおすすめです。ちなみにエコフローのポータブル電源はスマホのアプリでね管理できるようになってて、画面がねこんな感じであと何%あって、あとどれぐらいの時間使えるよっていうのが載ってて、で他にも今何を何ワット使ってるかとかも見れます。ですごいのが充電のスピードをね自分で変更することができて、満充電まで 1200W で充電することができたりとか、でこれね何ワットで充電するかも自分で決められるので、低めなワット数で充電したりとか、そういうのも自分でカスタムできます。さっきねポータブル電源持ってるか持ってないかのアンケートを取った話したと思うんですけど、5.5 割の人は持ってなくて、その持ってない 5.5 割の人にポータブル電源って欲しいですかって聞いたら 9.5 割ぐらいの人、もうほとんどの人が欲しいって言ってて、本当いらないっていう人はごく少数だったんで、皆さんチャンスがあればね欲しいと思うんですよ。どうせ買うんだったらやっぱり一番ねお得に買えたらいいなと思ってて、で今回ねエコフローが12月4日から楽天スーパーセールを開催していて、年間最大 50% 割引になります。かなりお得です。でこのデルタ2とか人気の商品もお得に販売してます。さらにこの動画を見た視聴者の皆さんには特典付きの5%オフクーポンも別で配布されてます。
概要欄にクーポンコードをね載せてるので、それを利用してエコフローの商品を購入するとキャンプ用のカートを無料で獲得できるので、これはねすごいお得だなと思うので、ぜひ気になる方は概要欄見てみてください。そのねキャンプカートっていうのがこのカートなんですよね。もちろんね広げると一般的なキャンプカートなんですけど、この薄さ、私持ってるキャンプカートってこんぐらいの大きさになるんですよ。だけどこの薄いタイプなら家で収納する時もちょっとしたね物置とかの隙間にシュッて入れられるから、これめっちゃいいなと思って。ただ、デメリットは自立しません。なんで壁に立てかけたりとかしとかないとダメです。でこのカート自体ね1万円超える商品なので、そんなものがプラスでプレゼントでついてくるってめっちゃ良くないって思って、その視聴者様限定のクーポンの取得方法は楽天アプリのトップページのマイクーポンをクリックしてもらって、その中の右上の3本線のハンバーガーボタンをクリックして、そこにクーポンコード入力というのがあるので、この概要欄に書かれているクーポンコードをコピーして貼り付けしてもらうと、取得するっていうボタンをクリックすれば、特典はこのクーポン券を利用すれば自動で配布されます。ポータブル電源があると災害時にも役立つし、こういうソロキャンプじゃなくってファミリーキャンプ、もっとお子さんがいて家族4人とかで来るんだったら、やっぱり1個あるとみんなでねスマホ充電したりとか、スイッチとかやるだろうからその充電したりとか、そういうね使い道がたくさんあるので、あとは前ポータブル電源の使い方聞いた時に、確かにって思ったのは、私はソロなので料理をする時にガスバーナー1個あればだいたい事足りる。あとはプラス固形燃料とか焚き火とかでいけるんだけど、やっぱり4人ファミリーとか5人ファミリーとかご飯もいっぱい作んなきゃいけない、おかずも何品か作るってなった時に、炊飯器でポータブル電源でご飯は炊いておかずをガスで作るっていうお話も聞いたことあるので、各家庭によってねポータブル電源1個あると使い道が広がると思います。なので気になる方はぜひ概要欄からリンクをクリックして見てみてください。という感じで今日は主にポタ電すごいぞっていう話になったんですけど、もちろんポタ電以外にも真冬キャンプで役立つグッズもあるので、その辺もね参考になると嬉しいです。では最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。Twitter と Instagram もやってるよ。